見解目というのはどういうことかというと、今の喧嘩じゃないです。子供の頃を思い出してみてください。幼稚園ぐらいですかね。特に男の子同士の喧嘩というのは、まあ、あまり殴り合ったりはしないで、すぐ意地を張るわけです。で、おめえそれ絶対か ?100 万円かけるか何時何分何時よりと言ったんだよ。こういう、ありましたでしょ昔。ありましたよね。それです。絶対かこういう言ってる、でみんなもそう信じてるけど、本当にそうかなと一回そこで疑ってみる、全部ですよ。人が悪い、なんていうか、安定した生活を求める人には、そういうのは逆に、なんか、すごく嫌な感じがすると思うんですけど、相手は文章ですからいいんです。とりあえず疑ってみる。で疑ってみて、OK ならいいんです。でも疑いもしないで OK にしないこと、疑いもしないで OK になるするっていうのは、まあ、オレオレ詐欺と同じなんですね。向こうが騙そうと思ってたら、そのまま騙されちゃうんですよ。で、文章ってものはそういう魔力を持ってるんです。なんとなく全体の雰囲気として、この文章だと母親の意見というものに反対しづらい雰囲気があるじゃないですか。で、博物館が悪いんだよって雰囲気があるじゃないですか。でも待てよと、本当にそうかって時に、1歳と4歳の幼児を博物館に連れてった場合、どうだろうねっていう発想が出てくる。